같은데? 触るとやけどしちゃいますから、だから、すでに、ね、水槽の中に泳がれて次の日になったら、魚に、ね、真っ白に手の肩が焼けどがあるとです。それぐらい魚以外に人間の手っていうのは熱いので、触ると、びっくりして暴れ出します。今じっとしてるんで、まだね、鐘が鳴るまで、返しばいて鐘を鳴らしますんで、それまでは触らないようにね。ちょっと待ってね。 200人は200人です。